車のオイル交換を合法的に無料でしてもらう方法見つけちゃった。今日もお疲れ様山田です。車中泊で旅してるんだけど、我が家も15万キロを超えてきた。先月は自動車税も納めて出費がかさんだな。てなわけで車の維持費はできる限り抑えたいんだけど、すごい裏技見つけちまった。定期的にやってくるオイル交換安くできないかなって調べてたらさ、ネクステージというところが無料でオイル交換のキャンペーンやってた。見た感じ初めての人だったら誰でも行けるっぽい。ということで行ってみたんだけど、でかすぎないこの店舗。中に入ったらドリンクをいただけるわ。 Wi-Fi も飛んでるわ。シアターみたいなスペースまであってさ、ここは車屋さんですよね。予約してきたから車もスムーズに呼ばれた。キャンペーンでもオイルは通常と同じものを使ってくれているんだってさ。さすがにエレメント交換は有料だけど、それでも2300円って安い方よな。特に PR の案件とかでもないんだけど、気になる方はぜひググってみて。次はどこへ行こうかな。